さあ今回も中世まちづくりシムパトロンの体験もやっていきましょう。さあ前回はね、こう2時間でこのゲームの、まあ、体験が終わるっていうのが分かったんで、ゲーム速度を最速にすれば20時間分できるじゃないかということで、ちょっと常に最速で進めていっています。まあ、前回多分2、30分くらいだったと思うんですが、それでね3年目まで来てるんで、このままの調子でいけばいいかなと。で人もねだいぶ増えまして、多分もう前のねシリーズの人口に迫ってるか超えてるかもしれないね。で今ちょっと問題としては人手が足りてないですね。人手が足りないというか、その働く場がないですね。人手は足りてるんです。ちょっとこの辺にねあんまり投資ができてなくて、こうやっぱ枠が大事なんですよね。働く枠をどんどん入れていくことで、一応まあ石炭行くかな、やるしかないか。ここに家を置こうかな。じゃあ、まあ、石炭とかこういった鉱山はやっぱ運用のためにお金がいりますから、鉄も欲しいよもちろんね。もう一人行くか。あと何人余ってるかな、2人か。まあ2人ならいいや。で木がないみたいなんでちょっと切りましょう。ここまで息持ってんね、よこせよちょっと切ります。さあ石が151か。石ってなんか使ったっけな。一応石の鉱山置いてたんですけど、あんまり何もしなかったよね。で今回はちょっと、まあ、研究としてね、畑まで行かないとちょっと目標達成できないんですけど、ここね、つまり575はいると。ただやりたいこととしてツールを定時する、港も置きたくて交易もしたいんですね、取引を。それらを考えるとどうなんだいと。で薪の消費数を減らすようにして、いや安定的ですかね。でツールがじわじわ減ってきてるんで、それらをどうするな、なんとかするためにここでね石炭やるんですが、やっぱ維持費下げようかな。150か。生産数上げる。一応これね、石炭の方がお金は高いんですね。石炭お金しか使わない分、鉄は木も使うんでちょっと料金設定安めになってますけど、逆に言うとこれ常に動くってことですよね。こっちの生産数上げて、まあ、できたら後々ね消費数も減らそう。お金は多分余ってますね。で結構たまるんで、まあなんとかなるかな。まあ、前の時は鉱山をずっと切ってたんでめちゃくちゃたまってたんですが、一応釣りとかもねフル稼働してるし、そういう面で言うとお金の流出も結構大きそうかな。鉄も一応つけてて、あれ？あ、2人かみたいな。石炭これ1当たりなんで、もう1人入れると年間300かかるわけですから、それはどうかなとね。ここでツールを行きましょう。でツール、あでも鉄も使うか、大丈夫かなこれ。すごい不安ですね。どこがいいんだこれ。ちなみに倉庫があればいいのか、ここら辺でいいかな。ちょっとまあ遠いんですけど、まあ、街もほぼね広げらんないですから、この木は切っちゃいけないと、維持しないといけないんで、それらを考えると、まあ、こっち開こうかな。多分あんま被ってないでしょ、で今多分だいぶ木を使ってると思うんで、ちょっとフォレスター問題ですねこれね。これどうだ、ないんだな、木がないんだね。これで多分この成長速度を上げるほかないんでしょうね。やるか。の上で作ろう。フォレスターどこ置こうかな。まあ、ここら辺かな。より遠くなっていきますね。まあ、これ一応全部計画立ててやっていかないとね。ここでスピードも上げてと。ここら辺もちょっと置こうかな。ロードサイン、よし。さあもう冬ですね。まあまあ大丈夫でしょう。さあ
見ていきますが、活気がありますね。倉庫も釣りもね完璧に済んでいるでしょう。ちょっと打ち明けみましょうか。お、魚426もいるね。やっぱ効率上げて3人もいるんでね、うん、お金とか木はかかってますけどだいぶ取れてます。まあ、次にはもうこの辺のね野野菜系というか山から取れる幸が多いかなと。狩りはただま進んでないですね。あれ狩りしてるか、狩りしてないまであるなこれ。あれそんなに少ない、あるっちゃあるんですけど行ってないのかな。これはちょっと維持下げたいですね。じゃあ肉の生産、あ、そっか、これ上げられるのか。200高いな200は高いでしょ。で研究としてこの服を作るところはやっておきましょう。でもうここかけますね。あとは石とかですね持って、畑とかできるようにすると。よし、来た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 、早いね。タイマーが何分経ってるか分かりませんけど、まだ1時間は行ってないはずですから、もうねいいとこまで来ていると。何ですか、これは中性下げましょうか。中性もないと思うんですけど、中性は現在71、あ結構ありますね。あ、53でしたね少なかったです。だこの間つなごうか。まあ、どう考えても待った方がいいと思うんで、よし、いい感じかな。この辺もちょっと置いてあげたいね。まあ、木1本で済むからねこれ。あ、木1本ないですね。やばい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 。まあ別にいいんですけど、とりあえず切りまして、これ何人いる。あ、5人。いや、めっちゃ余ってるね。いやー、まだ足りてないんで、働く場所。いやー、ウッドカッターっていうのは、サウミル勢のことですよね、きっとね。2人いるから、今ちょうど。純粋に木を切ってほしい。で、食料はめちゃくちゃ余っている。まあ、釣りとね、この、山の幸のね、ギャザーズシェルターを早期のうちに強化しまくったんで、それが刺さっていると。まあサウミルも同様にね、もう強化済みなんで、てかスロット上げてあるんでね、生産数も上げてあるので、これさえしとけば序盤 OK とオール OK ですね。よし、こっから嗜好品の世界に入るわけです。ツールどう作れてる。お、10個できたね。ナイスナイスナイス。石炭がないな、もういいね。石炭がないですね。より維持費下げるかいやでももう畑いけるんだよね。ちょっと待てよ。今、3年目がおるんですよ。ということは多分4年目の春あたりに500溜まってると思うんで、一気あげるよ。あげるあげる。全部あげるよ。で、この溜めてって、もう、まあ、春、雪解けまでに間に合うかって言うとちょっとわかんないけど、月130でなら多分いけると思うんで、畑いっちゃいます。畑というか畑やったんで果樹園行きましょう。リンゴを作りたいと。あれからシーズンまたげるかな。リンゴとか畑とかと違ってやっぱ実をなる系は長期的な視点でいいですもんね。よしよしよし。で次服まだ無理かな。これすごい面白いのがですね、まあ、これ作るためにはね、石炭と鉄とお金がいると。石炭を作るためにお金がいるし、鉄を作るためにお金と木がいると。でお金お金お金で全部まあ使いながら、次服作るときもお金がいるとどういう神経してるんですかね。で多分これお金だけ勝手に引かれると思うんだよ。なんかその基本なんか作るためにそれ以外使うと思うんですけど、お金だけなんか基本満額払ってると思うんだよね。どうなんだろう、そこが分かんないよね。なんか最初原しか作れてないなら使うお金も最小限みたいなことがあるんですかね。さあ行きましょう。畑行きますよ。これでやさまじいで、一応流れとしてはここの左下を進めていけばフードプロダクションの強化ができるんで、まあトータル800くらい貯めれば左下行けるよと。
先見るんであればこのまま行くと、まあ、より野菜がねできるとか、井戸とかもありますね。粘土のピット、石の道、で陶器です、陶器、壺とか、まあ、なんでしょうね。まあ、料理になるか分かりませんけど、まあ、陶器ができると。まあ、嗜好品だよね。ああ、なるほど。ウェアハウス、倉庫なんだね。今やりいい倉庫ってことかな。で、豚。ああ、噴水ですかね。カーペンターズハット2。え、何？建物って進化するんですか？わかりませんけど。あそこまで行けるかな？で、ちょっと待ってね。いやーもう、止めてやらんないんで。ちょっと待ってね、もう。何も意味はなしてませんけど。あ、OK。あ、そっか、木がいるか。で、どうせでも畑もないですもんね。よし、木を切りましょう、じゃあ。いい、いらない、いらない。ちょっと下げてもいいんだよ、効率くらい。ちょっと捨てよ。で、木がないんで、これ止まってますから、もう切りましょう。ゼロ人にして。だここの人数を増やすしかないね。揃ってあげます。木がなくて強化できないって悲しいな。強化しまして。薪はあるが、このまま行くと危ないですね。さあ、木を使う先をね、端的に申しますと、鉄、釣り、まあ今あった薪、これら、あとまあ狩り。この4施設に使うと。で、狩り、釣りは、まあ、やかりかぶってますけど、鉄と薪は絶対にいるわけですから。それ考えると、コストカットできる方がいいわけですね。だから両方ともコストカットできないわけですから。本来で言うと、絶対にね、狩りの方がいいんですよ。毛皮っていうね、服のための素材が取れるわけですから。まあ、とはいえね、釣りの生産性上げよう。やっぱ生産性向上、余剰がね、新たな人を生んで、新たな技術が生まれますから、そのためにはもっと持ってる余剰がいると。で、人はめちゃくちゃ余ってるんで、それ活かしていこうよ。枠開けますね。これ結構増えたんでいけるかな。で、あ、そっか、フォレスターズハットは1段階しかないんだ、強化が。人数に関してはね。つまりまだいるだろうと。オッケーオッケー。で、石炭余り出してツールが、一応微増してますね。鉄がもうないんで。やばいやばい。鉄がない、鉄がない。鉄がないのはまずいな。どうしたもんか。多分家足りないでしょ。家作ろう。ちょっとね、まあ、どうせ全部使えないと思うんで、ある程度の大きさでいいや。15回、14でいきます。一応前回畑で小麦は作ったんですが、前回というか前のシリーズでね、作ってるんですけど、いくらだっけ、なんか、1400取れるっていう中で150個しか取れてなかったんで、まだ信用にならないですね。さあ、進行は捨てましょう。大丈夫です。それが近代化ですから。アップリいきますよ。維持費420年間、オッケーオッケーオッケー、全然ね。じゃあもっと入れろって話ですけどね、ワーカーを。一人がやっぱこれやるから、一人ができる最大の量より大きくしても意味ないですからね。ちょっとそれを探ってもいきたいわけですね。だからここね、プロダクション840。これにできる限り近づけないと意味がないわけでしょ。つまり840って書いてあるけど、80しかできてなかったら、42しか取れてないのかって話ですからね。お金がね。そこが合ってるのかってことですよ。でそれに対してもこのちょっと風土のあり方も変わってきますからね。釣りが消せるかもしれないと。ちょっとこれコストカッターしても全然減らないね。鉄の消費数が半端ないです本当に。鉄の維持費も下げましょう。じゃあめっちゃ下げようじゃん。めちゃくちゃ下げまして、これじゃあ、コールマインを1人にして、鉄入れますね。さあ、とりあえずね、4年目、冬に入ろうとしていますが、ちょっとここでね、資源確認していきましょう。まあ、食料に関しては、まあ、全体で見れないからあれですけど、まあ、待ってますね。
まあ、薪とかが分かりやすいかな。薪、昨年冬に関して、まあ、木がなくなった時期はね、12月これウッドショックですね。12月ウッドショックがありましたが、まあなんとかね、余剰在庫を切り崩していきまして、まあ生産も回復しだしたと。大丈夫ですね。で、木は、もうね、どんどん薪とかに使われていくんで、使用数がえげつないと。で、ちょっとそろそろ倉庫を作らないといけない時期に入ってきたんで、倉庫作ろうかな。とはいえ別にあるんですよね。この辺置こうか、じゃあ。もうとにかく近づけよう。で、港を置きたいのもあるんで。あー、鉄10個か。さあ、出ましたね、これね。これは全体20先より進行してた方が早いんで、進行してます。で、次は畑どう？あ、できました、リンゴね。どうですかね。フルーツツリーネクストシーズンって書いてありますけど、今シーズン終わりました？あれ？ネクストシーズンもってことかな？さあ、木彫りたちちょっとね、ここで、より木を進めていただこうかな。あんまり高くないね。よし。これ最高レベルのギャザーズシェルター。ね、リンゴとか。あ、そっか、リンゴ被ってるから分かりづらいか。そっかそっか。やらかした気がしますけども。で、これ鉄がないんでしょうね。マーク出てますが。どうしたもんかな。方法としては、まあ、とにかく鉄に投資するしかないね。方法なんてもない。とにかく金使おう、ここに。で、木が行ってなかったと思うんで、それもちょっと反省点かな。で、ちょっと薪を一旦減らしたろうかなって思ったけど、今じゃないね。で、300溜まったらここに入れてもいいと思うんですが、ちょっと研究をそろそろ進めたいし、よっしゃ、鉄、あんまやっぱできないんで、効率使いましょう。これ使おう、これ。これ使えば、お金はかかりますけど、ここじゃないか。これね。お金はかかりますけど、まあ、鉄もツールも上がるんで、あとまあ、フォレスターね。この木こりがも上がるんで、今足りてない部分が全部一気に補えるかなと。めっちゃ使ってるお金。大丈夫かな？さあ。とりあえずね、技術の先を見て、どんどんお金を投じていかないといけないと。で、純粋な維持費がいくらかわからないんで、どうですかね。こんなには使ってないと思うんですけど、さすがに。これはサステナブルじゃないですね。どう？本当のとこは91か。今、でもなんかこの辺上げたと思うんで、それ入ってるんじゃない？今月なのか、これが。ラストマンス。前月よね。これはまた進行してよ。いらない、いらない。教会がない、ここには。さあ、どうも、これは。今年取れたかをね、示すデータが、まあ、まるでないんで、一応ね、こう、かぶっちゃってるんですけど、リンゴは取ってるわけですね。で、多分この辺で一気に伸びると思うんで、それ、あ、これどうなんだろうね。105個って結構多いよね。1回であのギャザーズシェルターが取るかな、105個も。って考えたら、あり得るか？あ、これ違うね。マッシュルームとかで比較してみよう。あり得るね。あり得る、あり得る。全然あり得るわ。ってなると、もっと取んないとわかんないかな。400とかね。その、一月にもっと集中して取ってたら畑だと思うんで、ちょっと統計見づらいですね、その分と。これ家足りてるんですか、ちなみに。あ、もしかしてありますか。てか単純に入れてもないですしね。いろんな警告が出ると思うんですけど。あ、空いてますね。移民の選択肢来ないのよね、とはいえ。あ、いけるわ。入れます。で、またこの法律ね。まあ、鉄結構取れてきてるんでいいのかなと思うんですけど。これ例えば、ま、石も取りたいんですけど、石、鉄、石炭取ってツール作ってこの法律行ったら、
トータルで年間1000くらいになるじゃないかな。どうなんだろう。これ入れると年間520でしょ。年間1000じゃ済まんか。え、年間1000いったらで月100よ。人口だね、つまり。さあ、薪作りすぎてるかどうかちょっと不安ですね。で、ちょっと服作りたいな。服作ったらどうなるのかってやっぱ気になりますよね。作ろう。服がないってことですかね。この、農民のラグジュアリー。まあ、贅沢みたいなもんですよね。これが上がる。今が、それが、83ですね。このベーシックグッズ100の下が、この贅沢品だと思うんで、あった方がいいかな。まあ、ツールだけが大変だと思うんですが、ツールも結構余ってきてるんで、大丈夫かなと。よし。で、人余ってるよね。ちょっとフォレスター行きますか、さらに。フォレスター地獄ですね。うわ、そんな切った。そんな切っちゃったか。はぁ。リポット、リポッター、いらないかな。あ、ちょっとここリポット遠いかな。ツール遠いですね、これね。これ良くないんで、作りましょう。で、こちらはまあいいか。早いね、作るのね。ナイスナイスナイス。なるほど、そこを使うのか。あんまりロードサインがないってことを思ってますね。さあ、フックはいくらでした ?180 ですか。あ、90。良心的ですね。ちょっと待ちましょうか。ちょっと使いすぎかな。さすがに、月の維持費が高すぎるんじゃないかっていう疑惑がありますからね、今ね。まあ、そういう面で言うと、やっぱこのギャザーズシェルターっていうのを大幅に強化したやつを置いとく方が、食料コスト的には安上がりですよね。これくらい使ってもいいかな。いくら ?102 か。多分102、月102ですね。あ、じゃあ、いや、それ使っちゃった上で入れます。これだと、ま、年間ベースで言うと、月ベースで言うと9くらいしか上がらないと思うんで、まあ、余裕だろうと。維持費下げれますね。下げましょうか、もうね。ないんですか?何も、石炭、あ、石炭ないですね。石炭を家庭で使うんじゃない、お前ら。使うなよ、絶対に。あ、いや、行ってないですね、別にね。純粋に石炭がなくなってます。あ、こいつ持ってる。おいおいおい。石炭家で使わないでしょう。暖炉があるんですかね、うちにね。ちょっと贅沢かな。いやー、これ石炭ないのって。なんか使いすぎか。でも、まあ、ツールもできてるんで、まあ、瞬間で取られちゃってるのかな。キャリア増やせない。あ、いけるいける、よし。基本なんか 4,5 人余ってますね。ウッドカッターを入れてもしょうがないから。フォレストありましたね。コインあげるあげるあげる。なんかああいう選択肢ってなんか物取られる系の選択肢が割と対してね、その持ってない時に来るんで良心的ですよね。これどういう状態だ?いないよと。仕立て人がいないよと。言われましてもね。あ、木がないです、また。いやーもう、ちょっとやっぱこれ、橋つないであっち側行くか。前回それを考えてた時に終わっちゃったんですけど。こうやってね、向き。あ、ラージかってことね。どうなの?それは。ラージかどうか教えてほしいですけど。440かかるのこれね。うわ、高いね。港作ろう。港作ります。で、ちょっと果樹園見ますね。今が、あ、まだまだ早いか。秋くらいに、10月?リンゴ?リンゴって、そんなもんですかね。夏ではないと思うんで、まあ、また実ってくるんですかね。まあ、ちょっと季節的に合いませんが、あ、ちょっと無理か。
木がない。さあリンゴ実ってますね。よし、さあ収穫せよ。840期待してるよ。研究終わったね。さあ気になるのは家具作るってことは木がいるんでしょ、つまり足りてないんですよね。プロダクション上げてなんか変わるんですかね。なんか1回で取れる木の量が増えるのかな。その可能性ない。これ288でしょ、変わんないあれ上げたのに、上げたのに変わんないの。じゃあダメだね。よくね、お金の使い方をねした気がしますけども、信仰買いましょう。じゃあお金で、お金で信仰買います。さあちょっとね、ストックじゃなくてなんか他ない、なんか人、これなんどういうデータだ、出ないですね。あないんだ、ここしかないんだね。あー、じゃあこのコロニーとか町のデータは、まあ、食料とかの数からしかわからないと。リンゴはないですね。あー、じゃあ増えたらわかりやすいんじゃないか。肉は、肉これでしょ。あ、でも使った、肉が好きなんですね。まあパーティーじゃないですけど。じゃあ逆に一月で使ってほしいけどね。まんべんなく豪華に過ごしてやがるね。で、レザーが減らんわ。あ、来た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 。服来ましたよ、これ。入ってんじゃない？さあ、服、あ、使ってますね。5、4、2、2とかも使ってるんで。まあ多分、農民たちがやってると思うんですけど、なんかデータがバクってませんか。オール100なんですけどあれ、そんなことはないでしょ。まあ確かに高いですね。あ、もうなんかあれか、凄まじいこの高地下において、あ、いや一部違うやつでもいるけど、何この100のやつらは。とんでもなく満足してますね違いなんだ、底上げされてないこいつらだけ。ちょっと気になりますけどね。いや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 、さあ、リンゴもこれいい季節じゃないですか？いい季節になりましたねと。もう5年目の終わりです。木も増え始めましたね。大幅な投資もしましたし、あ、リンゴだけなる、こんな現象になるんですか、リンゴって。ああ、消えましたね。取れたんですか、今。ちょっとリンゴいただきましたけども。ちょっとリンゴ数だけ見ておりますか。あとどれくらい時間残されていくか分かりませんけど、まあ、とりあえず超えたね。あ、少な少ない少ない少ない、あれ、いや、こ、あ、135か、あ、これ、あ、180、240、伸びる伸びる、まだ伸びるぞ。300、お、300超えていく。400いく。お、500いった。800で一応マックスは。600きた。600、700いくよ。700いったね。800きましたね。お、おー、終わったね。あ、877、840、まあ、いただいた分が30ちょっとだったんで、それ加味してもできましたね。さあ、それちょっとここまでにしようと思いますが、ちょっと次はね、まあ、今資源も余ってるんで、牧場とか行きたいし、研究もしたいですね。で、家がないと、ちょっと待って、結構、ね、今港もできたんで、そこも進めたいと。まあ、とにかくちょっとね、止めずに進めていかないといけないんで、新しい要素になってくるとちょっとね、全てを高速で把握していかないといけないんで、一番これ疲れますね。まあ、とにかくあと何時間もないと思うんで、あと40分もあればいいのかな。まあ、あと一遍になるかもしれませんが、とにかくまあ前のシーズンは越してきたんでね、ちょっとこの先どんどん行きましょう。